はい、どうも花火です。花火のションとアスタです。マスター。マスタじゃないよ。アスタだよ。はい、OK です。今日はですね、同じ服装ということは皆さんお気づきだと思うんですけど、ため撮りをしております。はい。はい、ためております。で、今日は海に来ております。松山の海です。これは夕方なのでもうそろそろですね、日が沈む頃なんですけれども、非常に綺麗ですね。はい、綺麗ですね。ちょっとじゃあうらちゃんも言ってもらいましょうかね。じゃあうらちゃん、レッツゴー。どうぞうらちゃんっぽい一言お願いします。おとちゃーん。じゃーん。はい、うらちゃんです。うらちゃんです。違う。見えますかね。見えるかな。夕日です。かなりもう落ちてます。今日はですね、海に来てます。海に来ていろいろと動画を撮ってるんですけれども、今日の動画はただ夕日を撮るという動画です。あまり面白くないんですけど、非常に愛媛は海に囲まれ山に囲まれた田舎なので自然には恵まれております。非常に綺麗です。伝わりにくいとは思うんですけど、どうしたら見えるかな。見えますか。はい、ということで今日の動画はこの辺で終わりたいと思います。うらちゃんが逃亡したので、追いかけます。バイバイ。質問コーナーとしたいんですけれども、視聴者さんがまだ全然まだ知名度は全然低いので見てもらえてないところもあるので、質問募集してもあまりリクエストがないと思いますので、お互いに質問をし合いたいと思います。なので、アスタがこれに対して質問をする、でこれがアスタに対して質問するというやり方で、質問コーナーができればなと思いますので、やっていければなと思っております。ありました。はい、というわけで、じゃあどちらからしましょうかね。